うん、ポンプ今始まってる。避難しなかった車が、そこまで長崎来てて、もう今泥掃除ですね。もう泥、うわ、泥だ。なんだ俺の車スリップすねるんだもんね、これ。おお。もう伸びそうだね。面白くできるね。ショベル取ってるよ、ショベル買おうな。カーネル・サンダースの求めた美味しさは最高の素材を使うところからだからいや全然迫力ないですね。ここもなんか崩れてる。